次の行動に入ります。これぐらいあればまあまあ焚き火が楽しめるかな。今夕方4時ぐらい、寒いので焚き火をしていこうかと思います。寒い。キャニングの焚き火は僕なんです。くれるといいな。早っ。そうそう、これを買ったんですよ。
随分あったかくなるはずっていうか、もうすでにあったかいです。これいいな。焚き火やっぱ気持ちいい。欲しい。あったかい。火の粉が舞います。寒いけどあったかい。炭に火がついてきましたね。ちょっと焚き火になるまで待ちたいと思います。